マネータイムハックのりょうです。今回は投資初心者の人へ資産運用の正解という内容でやってきます。ちなみに私は元銀行員元証券マンで途中まで半沢直樹みたいなキャリアの人間なんですけれども、視聴者の方からこんな質問をもらいました。これから投資を始める全くの初心者です。今まで投資は何も考えてこなかったのですが、動画をきっかけに40代ながら投資を始めようと決意したところです。ただいざ投資を始めようと思ってもいろいろと選択肢が多すぎて何をすればいいのか全くわかりません。投資の始めの一歩についてアドバイスもらえると嬉しいですと質問をもらいましたので解説していきます。まずはここをしっかり押さえてという部分を解説していきますが、これは投資初心者のみではなく投資中上級者の人にとっても大事な部分ですので、投資初心者の人は今後の道しるべとして、投資中上級者の人は原点に立ち戻る動画としてぜひ最後まで見て持って帰っていってください。では早速行きましょう。方法は至ってシンプル。初心者にとって重要なこと、具体的な方法、この3つでやっていきます。まず方法は至ってシンプルですが、早速結論です。資産運用の正解とは収入引く支出を増やして資産を買い続けること、以上です。これ以外にはありません。投資初心者の人も投資熟練者の人も資産家の人も一人の例外もなくこれしかありません。これ以外に方法があるのなら逆に教えてほしいぐらいですね。そしてやる順番も、1番が収入引く支出を増やすこと、そして2番が資産を買い続けることです。なのでまずは収入引く支出を増やすことが第一です。収入引く支出のことを収支と言いますね。この図の通りです。この収支を増やしていくためにはまず収支を把握しなければいけません。まずここからです。いやそんな面倒なことやってられないよとか、投資で増やそうとしてるのにそんな地味なことと思う気持ちもよくわかるのですが、この作業をやらずに投資でうまくいく人はいません。少し厳しいと感じるかもしれませんが、自分一人のお金の管理もできない人が経済のお金の流れの中でうまく立ち回れるわけがないんです。それに何もないところから投資を始めようとするときに絶対に必要になるのが種銭です。種がないと何も生まれないですからね。そしてあなたがすでに資産家でない限り、この収入引く支出のこの収支だけが種銭になるんです。というかこの収支のプラスしか種銭になってくれないんです。だから収支を大きくしていくためにまずは収支を把握する、そして収支を改善して種銭の確保を増やしていく、これが最も大事な最初のステップです。それができた上で初めて次のステップである資産を買い続けるというステージに行きます。この資産というのは詐欺やぼったくりを避けて良質な資産を買い続けるだけです。毎月毎月の収支をプラスにしてひたすら良質な資産を買い続ける。この良質な資産といっても様々あるのですが、それ以上に詐欺やぼったくりの方が圧倒的に多いので、騙されるトラップに遭う回数を減らすためにも初めは投資信託一択、これで十分です。ではここから特に投資初心者の人にとって重要なことについて解説していきます。初心者にとって重要なことですが、この重要なことは4つあります。1つはまず貯めよう、2つ目はよりメジャーな場所で始めること、3つ目はとりあえずやってみること、4つ目はコストが命ということです。1つ目のまず貯めようですが、先ほど解説した収支のプラス、このプラス分をすぐに投資したがる人がとても多いのですが、まずしっかり貯めてください。ただ私自身は必要以上の貯金は無駄と考えているタイプです。とはいえやっぱり必要最低限の貯金は絶対に必要です。金融庁のうんこお金ドリルもまずは貯めるのが大事と言っています。また貯金を貯めるということは投資に必要となる種銭を増やし続けるための基本となる大事なスキルです。なのでまずしっかりお金を貯めることは投資を始める前の準備運動のようなものです。貯金は無駄だなんていう人もいますが、それは貯金ができる基礎スキルをしっかり体得できた人は必要以上に貯金をする必要はないよと言っているだけで、貯金をする自己管理能力は
は間違いなく投資に必要な必須能力なので、貯金なんてしなくていいんだというわけじゃありませんので、そこはくれぐれも勘違いしないようにしてください。またまずしっかり貯めようという話をすると、いや貯金貯金なんて今を我慢しているだけ、老後のためにお金を準備するなんてそんなのつまらないしごめんだよと考える人もいますよね。その考えを否定するつもりは全くないのですが、私はバランスが大事だと思っています。今ももちろん大事だけど将来も大事、このどちらを優先するべきかはその時々の状況によって違ってくる。例えば年に1回の旅行のイベントなら、今を最大限に楽しむために決めた予算をきれいさっぱり全額使い切ろうとします。大事な人と喜びを共有するために必要となるお祝いならケチケチせずに今を楽しむことに集中するようにします。その一方で毎日の日々の生活の中では散財をせずにしっかり自己管理をして収支のプラスを大きくする、このバランスを取るためにもこの貯める力は必須なんです。なので人それぞれの価値観や考え方はもちろんあるでしょうけれど、必要最低限の自己管理能力である貯める力は一人の例外もなく必要だということはしっかり認識しておいてください。二つ目の重要なことは、よりメジャーな場所で始めるということです。これは投資を始めるときは必ず開かれている市場で投資家の人数が多い場所から始めようということです。この開かれている市場というのは公共的で誰でも参加できる市場のことです。代表的なものは金融市場ですね。その中でもさらにメジャーなものは株式市場や債券市場なんかになります。初めはこういったメジャーなところから始めるので十分なんです。投資を始めようとするといろいろな誘惑があるのはよくわかりますが、大半の誘惑は痛い目を見るだけなので、そんな下心を抑えるためにもメジャーな王道のところからスタートさせていきます。一番最初に株や債券に投資をしやすいのは投資信託なので、まず最初は投資信託以外を考えなくていいんです。仮想通貨や FX や信用取引、自動取引ツールやロボアドバイザー、不動産など、あとはクラウドファンディングやエンジェル投資やプライベートエクイティなんかもあります。これらすべてを否定するつもりもないのですが、やはりこういったものは難易度が高かったりギャンブル性が高かったり、そもそも詐欺やぼったくりが多かったりします。なので特に投資初心者の人は見分けるのが難しいんです。なので安全性という観点からメジャーなところから始めた方がいいんです。重要なこと3つ目は、とりあえずやってみることです。どんなに不安でもわからなかったとしても、始めてみないと見えてこない世界があります。誰にでもやってみたら大したことなかった、そんなやらず嫌いだったことありますよね。そして多くの人にとってこの投資の世界はこのやらず嫌いに当てはまります。わからない知らないから他の人を頼る、そして言われるがままぼったくり商品を買わされる、下手すれば詐欺に引っかかったりします。この失敗体験がさらに投資の世界から離れることになってしまう、この負のループにはまってしまっている人かなり多いと思います。もしくはそれが怖くて一歩が踏み出せていないという人も多いと思います。なのでこの状態を克服するために、まずは始めてみる、少額からでいいのでとりあえずやってみる、このスタンスが大事です。いやけど少額から始めても金額的なインパクトも少ないし、やっても意味ないでしょうと感じる人もいると思います。確かにその通りで、金額的なインパクトはないのでやってもしょうがないというのは確かにその通りなのですが、この少額から投資をスタートさせるというのは投資ではなく自己投資の位置づけなんです。投資としては金額的なインパクトも少なくてやってもしょうがないのですが、投資という経験をしてみるという自己投資としてならものすごい価値があります。例えば投資に対しての自分の捉え方の変化であったり、経済情報ニュースなどへの感度の高まりであったり、損益に対して自分の感情がどうなるのかを体験することであったり、基本的な投資知識への興味関心が湧くようになったり、投資による失敗体験をすることができるようになります。こういったやってみないと味わうことのできない経験をまず少額から始めてみて自分の身銭で体験する、この経験値は絶対に必要です。なので月1000円からでもい
いので、まず始めてみるのが大事なんですね。これは投資経験者の人も同じです。今まで投資信託しかしてこなかった人が、個別株、仮想通貨、不動産なんかの新しい分野に手を広げていくときは、小さく始めるのが鉄則です。なので、少額からまずやってみるのが大事です。そして最後大事なこと4つ目は、コストが命ということです。これはこれまでの動画でも解説してきてますが、投資の世界におけるコストとは2つあります。それは手数料と税金です。手数料であれば、販売手数料、運用手数料、取引手数料、為替手数料、口座手数料、アドバイスフィー、紹介手数料などなど、本当に手数料というものがたくさんあります。こういったコストには本当に要注意なんですね。そしてさらに厄介なのが、こういった手数料は目に見えないケースもあります。運用リターンから知らない間に差し引かれていたり、あなたの投資資金が知らぬ間に手数料で削られていたりします。なのでこの手数料には感度を高くしておく必要があるんですね。そして税金は運用益にかかるコストですね。これはNISA、積立NISA、イデコなどの税制優遇があるのなら、そういった税制優遇をまず活用するところから始めてみる。こういった制度もしっかり使って合法の範囲でしっかり税金を抑えていく。この意識もとても大事です。そしてこういった税制優遇を活用できるのも、先ほど説明したメジャーである投資になってくるので、まずは王道の投資信託からで十分という部分につながっていくわけです。この4つの重要なことを理解してもらった上で、具体的なやるべきことについて最後に解説していきます。その解説の前に2つお知らせです。 YouTube の短い動画では、話しきれないお金についての限定動画を LINE の登録で無料プレゼント中ですので、もっとマネーリテラシーを高くしたい、もうお金で損したくないという気持ちがある人は概要欄から覗いてみてください。もう一つは、お金に強くなれる情報を定期的に発信していますので、チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。では最後、具体的な方法ですが、具体的な方法も至ってシンプルな3ステップです。一つは収支を把握すること。二つ目は支出を下げること。三つ目は有料投資信託を買うことです。まず一つ目の収支を把握するというのは、これはもう騙されたと思って家計簿をつけてください。便利な家計簿アプリもありますので、それらを活用しましょう。二つ目は支出を下げて貯めるということです。収入を上げに行くのは一定のハードルや制限もある人もいると思うので、誰にでもできることが支出を下げることですね。このアプローチができないという人は、正直投資は厳しいので、まずはできるところからしっかり支出をコントロールしていきましょう。ただこれは収支の見える化さえできれば結構できちゃいますので、安心してください。最後3つ目は有料投資信託を買うということです。これはこれまで何度も解説していますが、コスト最優先のインデックスファンドを買うだけです。ただある程度の成長性ももちろん必要なので、米国株のインデックスか世界株のインデックス、この2択のどちらかをまず少額から買ってみましょう。以上です。とてもシンプルですが、誰でも簡単にできるという観点では、正直これ以上はないですので、誘惑に駆られずに地に足をつけて投資を始めていきましょう。ちなみに今回の動画で解説した収支の管理方法や貯金の考え方、他の投資方法についてや、王道の投資信託なんかについて解説している過去動画は概要欄にリンクを載せておきますので、気になる方は覗いてみてくださいね。では最後に大事な知識がより記憶に定着するようにおさらいしていきます。投資初心者の人へ、資産運用の正解という内容でやってきました。資産運用の正解とは、収入引く支出を増やすこと、資産を買い続けることです。これ以外にはありませんので、迷う必要はありません。そして投資初心者の人に特に重要なことは次の4つです。1つはまず貯めよう。貯める力は投資の種銭を確保する必須能力です。2つ目はよりメジャーな場所で始めること。身を守るために公共の場で投資をするのが大事です。3つ目はとりあえずやってみること。自己投資としての少額投資をスタートさせましょう。4つ目はコストが命ということ。手数料と税金のコストに意識を向けてください。投資リターンは二の次で OK です。そして具体的なアクションは3つありました。1つは収支を把握すること。家計簿アプリを活用してサクッとやってしまいましょう。2つ目は支出を下げて貯めること。有
優先順位をつけてできるところから削っていきます。3つ目は有料投資信託を買うこと。超低コストのインデックスファンド一択で OK です。やることは至ってシンプルですが、王道中の王道である資産運用の正解なので、誘惑に負けずに地に足をつけて資産形成をしていきましょう。最後まで見てくれてありがとうございます。もしこの動画を見て少しでも役に立ったと思ってくれた方は、高評価コメントをしてもらえると嬉しいです。では次回の動画でさらにお金と時間から自由な世界に近づいていきましょう。